こんにちは、シュです。今回は野球やってこうかなと思います。で、このままやってもいいんだけど、最近ね、翔太出せ翔太出せっていう声が結構あるんだよね。なんで久しぶりに翔太とやるか、ちょっとやらせ入れます。天然物の翔太じゃないけど、若干ビジネス翔太だけど、これでいきます。で、これ私なんで最近翔太と戦ってないかっていうと、出現頻度がね、わーっとさっき出現頻度がねすごい下がってるんだよ。アップデートかわかんないけど全然出てこないんだよね。なんで普通に一発で動画撮ったら出てこないんだよ、あいつが。なんでちょっと翔太出るまで早送りしようか。やっと出てきた翔太。おい、どんだけ待たせんだよ。10分ぐらい待ってからで、お前恥ずかしがり屋か。レベル45を押す恥ずかしがり屋みたいな。お前ポケモンだってそんな感じだよ。いや、でもこいつポケモンで出てきたらやだな。やだな、ビッパぐらいの遭遇率だろうね。いきます。だ、翔太ね、結構長年戦ってきてわかるんだけど、結構打たせて取るタイプのピッチングなんだよ。なんでそこさえ気をつければわかる。結構本当に打たせて、あのカイドウのあいつみたいな感じ。いい、私フォークは効かないからね。死神の目持ってるからね、取引したい。いやこっち見て。いや、くそ、あいつ見ねえ。いつも営業スマイルやってくるくせに。うわ、今回ガチだな。いや、落ち着け落ち着け、絶対勝てる。令和初戦だからね。ここで負けたら死笑われる。いや、激アツ。今令和じゃないですか。なんだっけ、平成だと、なんか翔太って名前のランキング1位か2位らしいよ。なんかその、翔太っていう名前。令和だと誰なんだろうね。令和だとまだ翔太生きて、あ、一応生きてんのか。1ヶ月か0ヶ月の翔太が今控えてんだろうね。病院の中で。なんで、この、ちょ、なんでもない。打ちます。いやー、これいったんじゃない。いや、みんな翔太対策やればもう余裕だね。傾向と対策、センター試験より私今いけるかもしれない。あ、でみんなポケモン見た、あのダイマックスでかくなるやつ。なんか今回からポケモンね、あれなんだよ。いやー、やっぱ打たせてるピッチングだね。今回からポケモンなんかマルチでできるみたいなんだよね、4人で。だからな、この Wii スポーツもさ、スイッチで出ると多分オンライン対戦できるだろうね。いや、これオンラインでやりたいよね、マジで。そうするとすごい激アツ。一応ね、なんか Wii U でもあるらしいよ、この、なんだっけ、Wii スポーツ。なんだ、それだとね、オンラインでできるらしいけど、あんまり私、うわ、打たせとるピッチングだね。そんな Wii スポーツの、Wii U の Wii スポーツにそんな興味ないんだよね。いや、この、でもね、この3点はマジででかい。これ抑えれば。で、みんなビクトリーいんじゃん。これ、私一回も動画で言ってなかったんだけど、あの、一番最初、あのメンバー整列するじゃん。わかる？あのメンバー。いや、その翔太のいつも後ろにいんのビクトルなんだよね。知ってた？これマジで豆情報なんだけど、これ私の過去の動画、まあ見返さなくても別にいいんだけど、もし機会があれば見直してほしいんだけど、翔太の後ろ全部ビクトルなの。こいつらマジなんか気持ち悪い。ほくろつながりだ。セクシーほくろ。おー、いや、すごいな。いや、でも、やべ、これ、ノーゼロに抑えたい。次、誰？ 4 番。うわ、ポケモンレンジャー、ジャッキーか。ポケモンレンジャーのゲームあったよね。やべ、完全にムードがショータペースだ。完全にムード。今の、ルイ踏むとき、ちょっとなんか、嫌だったな。いきます。インコースでいこう。基本、インコースそんな打たれないんだよね。もう一回インコース攻めます。もう一回インコース攻めの。うわ、めっちゃ見てくる。いや、満塁策取る？外に逃げるカーブ。いや、いいね。これはいった、これはいった、激アツ。いや、ここ1点で抑えときたい、マジで。お、おお。怒ろうと思ったら。あいつ、ちなみにさっきもエラーしたからね、エミリー。怒ろうと思ったけど、いい。結果オーライ。私、結果を見てるからね。うわぁ。こいつなんだっけ、稽古おばさんか、稽古おばさん。稽古おばさんのこの営業スマイルに惑わされたら絶対ダメ。外へ。いい。で、フォークで決めよう、フォーク。私今時間ないんだよね。この後、ご飯食べに行かないといけなくて、腹減ってんだよ。うわ
見てくる。インコース傾向でいきます。うわ、どうしよう。フォーク使うか、禁断のフォーク。はい。あべね、こいつフォークも当ててくる。いや、りんちゃん。うわ、出た、幼馴染対決。りんちゃん対翔太。いや、くそ。マジでこの打たせて取るピッチング、この3点のリードがマジで熱すぎる。いやー、うわ、マジどんだけ翔太を中心にこのチーム絆、なんか一人がさ、なんか茂野五郎タイプがいると周りもなんか力をつけるみたいになるよね。インコースでいきます。インコース投げの OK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 。 みんなこの選手フォークめっちゃ振ってくる。フォーク基本、いやー、これ以上点は上げれない。これインコース投げの、なんかフォーク絶不調。フォーク見せるとびっくりマークつくんだよ今。やばい、非常にまずい、非常にまずい。1点差マジでまずい。次誰、ヘイリーか。ヘイリー外でいきます。外、 OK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 。 ヒロシナイス、ヒロシナイス。うわ、翔太か。セクシーボクロが際立つぜ。なんか口元にホクロあるとセクシーボクロって言うらしい。いや、ヒロシ、ヒロシそこ取ってほしい。てか今タイミング的に別にアウトじゃない、あれミスっても。いや、出た、セクシーフォクロの2連チャンだね。インコースいきます。 OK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 。 外に逃げるシュート、カーブか。外に逃げるカーブ、もう一回いきます。外に逃げるカーブ、基本真ん中はやっぱ投げない方がいいんだよね。で、外のフォーク、外フォークいきます。いや、これマジ打っときたい。ここで3点ぐらいリアルに欲しい。いや、ちょ、ビビってんだよね、翔太の打たせて取るピッチングに。そこがすごい、私ビビってる。いや、でも今絶対打った方が良かったね。いや、オッケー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 。今よく落ちたね。今普通にアウトかと思って無言だったわ。オッケーオッケー。いや、私フォークは効かないからね。どんな速いフォークでも基本効かない。来ました。いや、小対決を制したね、今私完全に格上感を出した。いい、いや、入ってるか。でもあれ振るとね、なかなかファールなんだよね。来た、いけ、ピエール、ピエール今話題沸騰中のピエール。いや、あんまりこれは良くないだ、ね、いいよいいよいいよ。こっち見て、おーおー、まだツアウトか、ツアウト。わ、匠ホームランの経歴あるからね、これ結構経歴強い人。いやー、歌取るか。さあ、ここをしのげば私の勝ちね。ジャッキー、ポケモンレンジャージャッキー、あのエミリーのとこには行かしたくない。あの後ろの子ね、あの子めっちゃエラーするからね、さっきから。インコースストレートいきます。よー、入ってんだ、入ってんだ。で、外に逃げるシュート、オッケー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 。あと一人、あと一人、ラスト誰。うわ、立ち上がる女傾向はさ、これをどういくか私の未来がかかってる。まあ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 、全然ヒットならオッケー、ヒットならオッケー。ツーベースじゃないだけ、まあ全然マシ。外に逃げるカーブ、オッケーオッケーオッケー。あと一人だもんね。で、インコースに切れ込むシュート、いい。で、ここでインコースストレートで終わりだ。これで私の勝ちだ。外に逃げるカーブ、もう一回いきます。多分これで空振んじゃねえかな。いや、粘るね。インコースいきます。インコースいきます。いやー、やばい、待って。いや、オッケー、点が入んないだけ全然オッケー。だ、これツーベースやるとやばいな。ジュリーか、バーバラ&ジュリー。これインコースいきます。オッケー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 。で、外の、外ストレートいきます。外スト、もう一回今の球いこうか。もう一回外ストいきます。いや、もう一回いってんじゃないかな。オッケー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 。で、外に逃げるカーブ、これで終わりなんじゃない。いや、あ、ヒロシ
ヒロシ3エラー2エラーか。ヒロシからの神髄をつけ、この親子コンビ、わヘイリーか。これ回すと次翔太来るよね。いや翔太には絶対回させない方がいいと思う。いやめっちゃ粘ってくる。さすがネバネバ力が強いねこのチームは。うお、びっくりした、今顔面に飛んできたかと思ったやべえ、追いつかれた。いやでもこれ同点なら次回行こう。同点なら次回リベンジマッチ行こう。で別に負けてるわけじゃないからね。これマジ真剣に行きたいな。インコースショータで行こうか。インコースショータこれでいけるはず。えぇ、ー、うおほほほほ